出発する。この時より秋だ。さあ、あと少し。凶悪を直除すれば干渉倫理たり。凶悪を直除すれば干潮倫理たり。君にできるかな。万物を一元に収むるは釈迦楽々の境地にこそあれ。大勝利！ドクター、私ちゃんと役に立てた？